入れる？どういうことですか？顔にぼかし入れる？いや、入れませんよ。大丈夫？そのままして。あ、私映ってるんですか？今空き瓶を通ってるポンさんっていう絵マジっすか？探しちゃっていいですかね？じゃあ私も撮っていいですか？いいよ。ちょっと私のこうやってやってる。YouTube に上げちゃいますね。いいですね。